おでこ狭いんだね。あ、しかも毛深い。毛むくじゃらだね。ちょっと羨ましいかも。お兄さん、何歳になってもハゲそうにないんだね。これは一生ハゲない遺伝子なのかな。なんか会社の同期と一緒にいると、お兄さん以外みんなちょっと頭薄く見えるね。お兄さんの髪は熱々だからね。比べられて同期がちょっとかわいそうだね。効果あったね。本当に毛生えたね。そろそろカットしに行こうか。前髪結構伸びてるね。美容室でちょっと薄くしてもらえれば。頭熱いでしょう。ああ、この髪、私にはきっと欲しいな。コロコロで掃除しようと思ったけど、お兄さん、全然毛が落ちないね。坊主になれないね。髪の毛がまたすぐ生えてくるもの。なんかテレビでお笑い芸人がハゲのネタやってるんだけど、共感できないよね。ああ、この髪の毛の重さすごいね。髪の毛伸ばしてもかっこいいかも。髪の毛引っ張っても取れないわ。ハゲてない。ハゲてない。ハゲてないよ。ハゲてない。ハゲてないよ。全然ハゲてないよ。ハゲてない。ハゲてないよ。うん。全然気にならない。ハゲてないよ。ハゲてなくてよかったね。全然ハゲてない。全然ハゲてないね。あ、本当に全然ハゲてないね。すごい。ハゲてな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 いよ。ハゲてないよ。うん、ハゲてない。あ、全然ハゲてないね。すごいね。全然ハゲてない。ハゲてない。ハゲてないよ。